そういえば、はい、1月の、まあ、今月の13日の土曜日の夕方に、はい、一応東京も初雪が降ったんですよね。あ、初雪、寒かったね、そういえばね。すごく寒かったんですよね、うんうんうん、で私東京で初雪が降ったら絶対その時にあの白い思い出を歌おうって出だしのとこだけね、うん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 、こう手なんかこう伸ばしちゃって、うん、雪が降ってきたってこうつぶやくようにね、はい、歌うのを楽しみにしてたんですけど、うん、全然みぞれっていうか、なんか横殴りの風も吹いてたような感じだったですよね。外歩いてたんですよね、ちょうどあの時に、うんうん、だからもうなんか全然そんな気分にならなくてそしたらもう2時間ぐらいでね、確か、うん、あの止んで、まあ、それで良かったんですけど、うんうん、なかなかこう思ったようにはいかないね。そうだね、うん、どういう状況だったら、うん、ちょっとこう、うん、なんていうの、ちょっとこう絵になる感じで、うん、そんな風に、うん、雪が降ってきたっていうなんか気持ちになれるんだね。なれる。風がないっていうことが。風は結構 ね、大きいよね。うん、で音もなく、はい、チラチラチラってこう、うん、降り始めるという、うんうん。風とかね、あとそのみぞれ。うん、みぞれはね。そうですね、うんうん、で。やっぱりちょっともうちょっとこう昼下がりとは言わないけど、3時4時ぐらいまでに収めてもらって。それ以上遅くなるとね、はい、なんかよくなんかもうやっぱりこう 寒いなっていう方が勝ちすぎちゃってね、うんうん、だから逆にやっぱ初雪ではなく、うん、ある程度まあそういう寒さにも慣れ、うん、はい、っていう時の方が、うん、あでもそうすると雪が降ってきたっていうなんかその、うん、あれはまたちょっと違ってきちゃうか。そうだね、うん、その最初の瞬間っていうかね、そうそうそうね、うん、いかないものですね。うまくはいきませんでした、うん、毎日歌声喫茶ミニ歌声喫茶ラララララ、この歌をあなたと。おはようございます、チョコアンドチコです。さあ、そんなわけで、はい、うん、1月がだいぶこう終わりの方に近づいてきましたね。そうだね、はい、うん、うん、じゃあ引き締めて、準備体操に行きたいと思います。はい、それでは肩に手を乗せて大きくゆっくり回してください。ぐるーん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 、反対回しです。ぐるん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 、はい、ありがとうございます。ギューストンです。ギューストン、ギューストン、
します。そして水分補給です。それでは歌っていきます。はい、今週の1曲目は文部省唱歌スキーです。山は白金、ね、あのスキーですけれども、この曲は、昭和18年の文部省唱歌ですけれども、はい、なんか歌詞はね、もちろんこのスキーの様子を歌ってるわけだけど、うん、これはもう曲そのものが、うん、本当にこうこのスキーの滑走する感じとか、うん、風を切っている感じ、うん、まあ時々ちょっとこう飛び上がったりもしてるのかなみたいなね、うんうん、本当躍動感がある、うん、素晴らしい ね伝わってきますよね、うんうん、だからなんか本当にこう今だとさ、うん、それこそここにねこう CCD カメラっていうの小型カメラつけてさ、うん、こういう映像があったりするけどさ、うんうん、そういうものをイメージできるような、うん、それがなかった時代にもね、そうですね、うん、なんかそんなものを感じさせてくれる曲だと思います、うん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 、であんまりこれゆっくり歌うとおかしな感じになっちゃうよね。ああそうだね、うん、どういう不思議な感じになるんですか。やっぱりこのね、うん、あったテンポというか。そうだね。ね。うん。うん、はい。はい。では、気持ちよく駆け抜けていきましょう。はい。ツバメ、ヒュールリーですね。そうですね、はい、森昌子さんのね、うん、非常にヒットした曲ですけれども、
あの個人的な好みの話になってしまいますけれども、はい、僕この越冬燕の歌詞っていうのが、うん、なんかこれぞ歌謡曲だなっていう気がしている、まあはい、曲の一つでもあって、はい、うん、なんていうのかな、こう、うん、相手を思う気持ちっていうのをどういうふうに表すかっていうのがね、うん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 、なんかこう一つの歌謡曲の、うんうん、あり方っていうか、うんうん、そんな気がしている中で、その自分の思いを、うん、越冬燕、そのなんていうのかな、本来だったらあったかいところに行って冬を越すのが燕なんだけど、うん、中には行かずに寒い中で、はい、場合によってはもうそこで、命果ててしまう燕もいる、でも自分はそちら側の方にみたいなね、うん、そこがね、なんかちょっとグッとくるところが、そうですね、うん、うん、私はあったかい方に行くと思います。そうですね、うん、はいはい、うん、ではグッと味わっていきたいと思います。
では3曲目です。はい、3曲目は雪の降る街を。今回もなんかこうさまざまな雪景色が感じられる3曲になりましたけれども、なんかねこれはラジオドラマで、一番だけなんか作られてたのが、こう聴いてる方がすごくこういいということで、はい、まあ、フルで作られたということでね、後々の時代にもねそういうコマーシャルとかでちょっとこう、フレーズが作られたけどそれが評判を呼んで一曲になったっていうのが、まあ、世界は二人のためにとか、あーそうだ、あと由紀さおりさんのね、なんつったっけ、夜明けのスキャット、そう夜明けのスキャットね、ルルルだけで、のもありますけれども、なんかそういう感じなのかな、そういうパターンなのかな、なんかラジオドラマとかってね、すごくこうまあ、当時はそうラジオしかなかったのかもしれないけれど、今でもねなんかその耳から入ってくるものってなんかこうグッと、そうですね、直接こう、一人一人とつながる感じってなんかあるからね、そうそれありますよね、なんかもう本当にサシで、そうね、自分の小部屋で、その人と対してこう、そうだね、なんかね、いい時間ですよ ね、はい、では、はい、行ってみましょう。
さあ、それではじゃあ今年もお便りに行ってみます、うん、1月9日にいただいたレスポワールさんです。辰年にちなんでということで、うんうんうん、曲とか歌手の方、うんうん、作詞家、うんうん、作曲家の方をちょっと挙げてくださってるんですけど、辰年にちなんで、そうですね、最初に書いてくださってるのが、はい、パフっていう曲で、あ、私もね、BPM だ、うん、最初に実は思ったのはパフだったの。スマジックドラゴン、そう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 、ドラゴンね。でもこのパフは本当に素敵なドラゴンなんだよね、うんうんうん、あの一人で過ごしてるけど、うんうん、そうで、まあ英語の曲ですけど出てきますよね。で日本語の歌詞もいくつかあるんですよね。そうだね、なんかカーペンターズがさ、うん、日本のコンサートで日本語で歌ったりしてたりとか、そうかも、うん、それであの子供たちも一緒に出てきたりしてね。であとたくさん書いてくださってるんですけど、うんうん、例えば私たちの歌声でも、うんうん、こうちょっと縁があるなと思うのは、はい、作曲家の広田龍太郎さん、龍太郎さんの龍もあの龍っていう字ですよね、うんうんうん、あの鯉のぼり、あ、文部省庁、そうそうそう、ね、ハマチドリとかもそうかな。ハマチドリもそうですよね。で、鯉のぼりは鯉じゃないかと思うと思うんですけど、3番の中に、うん、確か3番だったと思うんですけど、うん、百瀬の滝を登りなば、うん、たちまち龍になりぬべしっていう歌詞も、じゃあもう、はい、歌詞も作曲家も龍だとね。そうですね。あと作詞家の方で龍真知子さんという方がいらっしゃるんですけど、私たちが取り上げたのは、うん、あずさん2号、うん、ね、うん、私はですもんね、そうだ、この方も龍という字が入ってます。確かに、はい、結構いらっしゃいますね。そうですね、うん、いっぱい挙げてくださってますが、うん、私たちのちょっと歌声に関係あるところだけお読みさせていただきました、うんうん、ありがとうございます。はい、というわけで、龍っていう今の字を見てて思い出したのは、うん、あのたこ揚げによくあの龍っていう字書いてあって、それでこうこんな風にさ、あれがこうの登っていくのって何気なく見てたけど、今のお便り読んでるうちに急に思い出して、あれがこうぐんぐん登っていくと、なんかやっぱり素敵ですよね。そうだね。たこ揚げなんてもうあんまり見ないですね。そうだね。ゲイラカイトとかね。そうだね。うん、まあそんなわけでお便りありがとうございました。さあ、それではまた明日元気にお会いしましょう。チャコ&チコでした。